武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は早稲田大学文学部の2017年の世界史の勉強について話していきたいと思います。世界史ですが、配点が50点で時間が60分、大問が9題出題されており、かなり大問数が多い、形式となっています。で、その大音数が多い分、どうしてもその様々な時代だったり切り口だったりから出されてきますので、縦や横、どういうふうに聞かれても、対応できるというですね、通史の全体像がちゃんと、頭に入っているという、要はその教科書順に縦から上から下にガーッと覚えただけじゃなくて、様々な角度の整理っていう部分をしっかりやっておく必要があります。でレベル的にはやはり総計レベルまでの参考書をしっかりやっていって、一問一答だったり、穴目のナビゲーターだったり、あとはオンリーワンとかああいった問題集などをしっかりやり込んで完成度を上げる。でその上でその早稲田で要求されるレベルの細かさっていう部分を、用語集や教科書、実況中継なので固めていく、これが基本的な勉強ですね。で文学部ならではっていう部分に関しては、その美術作品の写真の問題などが結構出てきたりはするので、ここに関してはやはりその資料集などしっかり使っておいた方がいいでしょう。文化史用の問題集もちろん使っておいた方がいいんですが、ただ実際の作品をやはり極力一番鮮明なものでみたいな、なんならネットとかでちょっと、調べてみるでもいいと思うんですけれども、基本資料集は、使っておいた方が、いいかなとは思います。で問題は記述と選択どっちも出てくるので、記述もしっかりできるように、練習をしておきましょう。で論述問題は数十字程度出てきてはいるんですが、これに関しては本当に数十字なので、わざわざ論述の参考書やってっていう形ではないかなとは思うので、過去問で鳴らしていくといいかなとは思います。で文学部の過去問だけじゃなくて、早稲田の文系のその世界史が出る学部は片っ端から解いておいて、早稲田のレベルになれるということで学習をしていくといいかと思います。以上が世界史の勉強となります。